こんにちは。時計メガネアクセサリーリコーダーでございます。今回はですね、晴天の日、今日は非常に天気がいいんですが、こういう日はですね、ソーラー腕時計の、充電をお勧めします。そのことについてちょっとご説明したいと思います。今日のようにね、快晴の日はですね、ちょっとここに何本かソーラータイプのソーラー電波とか、ソーラータイプですね、二次電池が入ってこう充電、こういう日はですね、今日のようなこういう、ちょっと外のこういう、日が入ってこういうタイプをね、こう窓際にこういうふうにですね、こういうふうに置いていただいてですね、そうすると蛍光灯とかでもね、補充できるんですけどね、やっぱり実際のこういう光の方が、太陽の光の方が非常に効率いいですね。短時間でも結構充電のスピード上がりますので、どうしてもね、普段腕にかけててなかなかこういう機会ってない場合もありますけど、もしお休みの日とかそういう時はちょっとこういう明るいところに、日の入るところにね、ちょっと置いていただいて、普段のですね、蛍光灯よりもやっぱり何倍も早いですからね、こういうことをお勧めしたいと思いますので、どうかよろしくお願い申し上げます。